で2回目のなーは中分からん分からん打てないと思う。打てんやんな。食べますね。中にちょっとこのじゃがりこ取ってもらって、あの手でこのじゃがりこ優に食べさせてほしい。うん、おいしい。食べたことない味。あんなちゃんと醤油の味するし、なんやろこれ。とにかくめっちゃ美味しい。みんなぜひ九州に行ったら買ってみて。甘い、あ、甘い醤油です。では怖い、めっちゃ怖いわ。あ、やばいやばい、戻りたい。やっちゃー。じゃじゃーん、原尻の滝限定のチューリップソフトです。ちょっとここまで走ってきたからけど、お天気が溶けちゃって限定やからね。ほんまはちょっと白い方食べたかったけど、チューリップ味にしてみました。いただきます。何味これ。何味分からん。何味これ。でもまあ想像はできる、あのチューリップなんやっていう。うん、分かる。あ、任せない。チューにあげます。バイバイ。はい、いいよいいよ、はい、両方こいで、いいよいいよ。めっちゃ響く、ここ全て。高千穂峡でボートこぎこぎしてきました。楽しかったです。見てみて、団子中買ってくれました。くるみ味噌団子です。ではいただきます。なんかすいた。うんまっ。めっちゃ美味しい。ちょっと待って、最強に美味しい。これうまい。大変日差しの強い中、駐車場まで頑張って歩いてます。喉乾いたなーって時に日光か、なんて言うの、あ、ヒューガナッツ買ってもらいました。みかん、みかんです。チューは足を負傷中のため下り坂がしんどいから、今から下りなのでちょっと休憩します。しみるわ。もっと酸っぱいと思ってたけど全然酸っぱくない。あ、ヒューガナッツって書いてあるわ。爽やか、ほんまに爽やか、飲みやすい。じゃじゃーん、さっき何だっけ、日光館、日光館、蜜根、待ってごめん、何書いてるか全く分からへんねんけど、これ絶対美味しいやつ、これこれ。あ、ヒューガナッツ、蜜根、蜜柑みたいな。とにかくあの皮を砂糖でつけてるみたいなお菓子が私は大好きで、コンビニとかでもたまに買うんやけど、これをね食べます。やっぱり日向夏がすごい有名みたいね、宮崎県なのか、あの高千穂峡付近なのか。じゃじゃん。ではいただきます。うん、自然の味、ちょっと甘すぎかも。美味しいけど甘すぎる。自然と自然が重なりました的な。しかも見てほら、自然体やから長いんよな。うん、美味しいけどめっちゃ甘い。何回同じかっていうね。聞いて、たまたま入った道の駅でさ、めっちゃいい匂いするなと思ったら、こんなうまそうなものが。じゃじゃーん、見える？肉肉肉、鶏鶏鶏、もう炭火焼き、あれ美味しそう。さっき食べるね。絶対熱い、出来たて。持ってんのも熱いもん。いただきます。多分宮崎有名な地鶏炭火焼きみたいな感じだと思うねんけど、ほんまに美味しい。やばい、九州の人ってみんないいです。九州のものって全部美味しい。まだでも一個もないねんけど。楽しみます。じゃじゃーん、来ました、小倉本店です。この店がチキン南蛮の発祥になった店らしい。昔ながらのパスタといい、キャベツといい、このうまそうなタルタルソースやばくない、マジで。あとご飯がついてる。チーは早く食べたいみたい。では、せーの、いただきます。では、いただきます。まずはキャベツから。
うまっ。みんな巻いてます。一番うまい端っこ、いただきます。うん、おいしい。うん、タルタルソースがマジでおいしい。なんかチキン南蛮って胸肉やん。鶏は結構固めなんやけど、タルタルソースがマジでおいしい。昔ながらのパスタ。うん、面白い。いい意味で昔のパスタって感じだな。あ、ごめん。チキン南蛮食べた後はさ、甘いもん食べたくない？そう、食べたいでしょ。近所に見て、南国プリンっていうプリン屋さんがあって、めっちゃおしゃれやったんやけど、店内ほら、こっち中の、こっち私の大好きなプリン食べます。テラコッタで入っていくんですが、で、こんなほら、かわいい箱に入れてくれて、こんなかわいい袋に入れてくれて、ぜひ宮崎行ったら行ってみてください。宮崎市内にあるよ。プーンの形。うーん、いい匂いする。いただきます。めっちゃクリーミー。いきます。うーん、トロトロ。待って、下から行くわ。見てー、このトロトロ。うーん、うまっ。全然これはもうプリンじゃない。うーん、とろけるスイーツ、おいしい。これ一瞬でなくなるやんな。おいしいです。全部食べます。ぜひ行ってみて、ほんまにおいしいから。ほんまにまだ大丈夫。音鳴ってる。湯の足なんか大奥みたいな。やばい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 。テルハオ釣り橋のとこに売ってたよもぎ餅です。中に懇願されて買いました。いただきます。うん、うん、おいしい。今日朝作りたてって言ってた。でっかい餅やな、すごい。めっちゃ緑じゃない？わかる？もう詰まってる感じ。お腹すいたから、なんか食べに行くわ。うん、走行距離が、走行距離が、おめでとうございます。お疲れ様です。最後ラーメン食べて帰ろう。あー。ジューシーなチキン南蛮が食べたくて、チキン南蛮専門店に来ちゃいました。ということで、これが鶏皮か塩唐揚げ、これがチキン南蛮、もものチキン南蛮ジューシーです。ではいただきます。
最高。レモン絞ってもいい？鶏の出汁効いてる。これ鶏の出汁効いたスープ、おいしい。高千穂牧場です。美味しい。うまい。冷たい。チョコ美味しい。超美味しいの。うん。牧場のソフトクリーム好きやから、うんうん、今さっきな馬乗る体験してきて馬乗ってきた。大人でさ乗れるのめっちゃ嬉しいねんけど、可愛かった。ブルースくんって名前で25歳のお馬さんなんやけど、人間で言ったら75歳ぐらい、じゃあ70歳ぐらいらしい。じいちゃんや、うん、競技に出てるお馬さんやったらしくて、競馬かな、なんか競技に出てたらしくて、それを引退して、で今あそこで人間を乗せてるらしい。すごい、ね、すごい。ごちそうさまでした。美味しかったです。最後の締めくくりはラーメンです。いただきます。
やっぱりしててめっちゃ美味しい。Thank you.